でかい気がする。大きい。大きい。よいしょ。でかっ。でかくね。大きい、それは。待って待って待って、これでかいって。でかい、でかい、それでかい。これやば。はい。来た。でかい。キツだ。
でかいキスだ。大きい。おお、すごいゲット。でかっ。何それ。いるね。溜まってるね、ここ。来た。大きくない？大きいですね、なんか。これいいね。おお、いいね。カワイソメに来おお、すごい。た。すごい。いいね。これ普通にでかい。全部。来た。マジすごい、ここ。でかっ。すごい。いや、さすがにタイだな。さすがにタイだと思う。何これ。外れた？あ、来てるな。何タイでしょ、タイ。おタイだ。普通のタイ。いいじゃん。これもダメでしょ、仲いいだね。うん。25センチぐらい。よいしょ。おお。すごいね。タイもいるんだ。アジのお刺身、キスの天丼、はい、乾杯。美味しい。何これ。出たね、何これ。アジのお刺身のお腹の部分。お腹。これお腹。美味しい。キスの美味しい。ふわっとする。柔らか。なんでキスの天ぷらってこんなに美味しいんだろう。いいってよこれ。この油イノシシ熟し入れます。モンハンになった感じ。モンスターハンターお試しして。めっちゃお腹いっぱい。これ
ちそうさま。食べた。